ばれないで、私を束ねないで、荒政党の花のように白いネギのように束ねないでください。私は稲穂、秋、大地が胸を焦がす、見渡す限りの金色の稲穂。私を止めないで、標本箱の昆虫のように、高原から来た絵はがきのように、止めないでください。私は羽ばたき、こやみなく空の広さを飼いさぐっている。目には見えない翼の音、私を継がないで、日常性に薄められた牛乳のように、ぬるい酒のように継がないでください。私は海、夜、途方もなく満ちてくる苦い牛、口のない水。私を名付けないで、娘という名、妻という名、重々しい母という名で失礼なさに座りきりにさせないでください。私は風、リンゴの木と泉のありかを知っている。私を区切らないで、コンマやピリオド、いくつかの段落、そしておしまいにさようならがあったりする手紙のように、こまめにけりをつけないでください。私は終わりの